7時間しっかり寝ても体が疲れている。それ、実はいびきのせいかもしれません。いびきをかいているということは、実は低呼吸に近いという状態になります。低呼吸とは、浅い呼吸ということで、無呼吸症候群の指標の一つとなっております。人は寝ていると酸素を循環させて体の疲れを取っているというところになりますので、低呼吸状態っていうのは体の疲れが取れないというところにつながっていきます。この患者様は抗口外球の緩みが強かったので、ここを重点的に照射していき、しっかりと気道が開きました。治療を重ねるごとにいびきの音、睡眠の質も改善し、朝すっきり起きれるようになったというお言葉いただきました。全然眠っても疲れ取れない、そういう方々いっぱいいらっしゃると思います。気になったらぜひ診察受けてみましょう。